ニメジャパン2024にお越しの皆さん、コンメムメムチョだよ。イエーイ。さあ、この後テレビアニメ推しの子のスペシャルステージがスタートします。赤坂赤先生と横槍めんご先生の豪華タッグが全く新しい切り口で芸能界を描く作品、推しの子。テレビアニメ第1期が2023年4月から放送スタート。国内外で大きな話題となりました。そんなテレビアニメ推しの子ですが、なんと2期が2024年放送開始されます。てなわけでキービジュアルも公開されましたけど、新たな舞台の幕が開く。なんでアクタンとアリマちゃんとアカネは大半持ってるの？なんで3人とも表情がシビアなの？メムちゃんいないけど出番はあるのかな？なんて、今日はそんなお話も聞けるんじゃないでしょうか。さあ、それでは皆さん準備はいいですか？もう一回いくよ。準備はいいですか？はい、ありがとうございます。ではテレビアニメ推しの子スペシャルステージスタート。皆様おはようございます。朝早くからお集まりいただきましてありがとうございます。さあ、テレビアニメ推しの子第2期最新情報発表会、今回 MC 担当いたします松沢ねきと申します。よろしくお願いいたします。さて、メムチョからのご紹介もありました通り、昨年4月ですね、放送されましたテレビアニメ推しの子、大好評のうち第1期終了、そして2024年第2期放映決定しております。本日はその最新情報発表会として2期の最新情報、こちらで、ね、初解禁の情報もございますので、最後までどうぞお楽しみください。それでは早速キャストの皆様にご登壇いただきましょう。まずはこの方、アクア役大塚武雄さん。おはようございます。はい、皆さんおはようございます。アクア役大塚武雄です。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。続いて有馬かな役半めぐみさん。皆さん、朝早くからありがとうございます。おはようございます。わー、たくさん。有馬かな役の半めぐみです。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。続いてこの方、黒川あかね役岩見真中さん。わー、たくさんありがとうございます。皆さんおはようございます。黒川あかね役の岩見真中です。朝早いですが皆さんに楽しんでいただけるように頑張りますので、短い時間ですがよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。以上の皆様と共にお届けしてまいります。それではお掛けいただいて進めてまいりましょう。よろしくお願いいたします。お願いします。さあ、振り返るとちょうど1年前くらいにまず劇場上映でね、はい、第1話の公開ありましたね。はい、どうでしょう、もう武雄さん、まず、はい、推しの子旋風といってもこう過言ではないこの1年だったと思いますが、肌で感じることありました？いや、本当に過言ではない1年でしたね。なんか本当に毎日、まあ、プライベートもそうだし、お仕事でも推しの子のなんか関連のものを何か聞かない日はないんじゃないかってぐらい、はい、街中歩いててもなんかそこかしこからアイドルが流れてきたりとか、うんうん、推しの子のそのコラボのビジュアルだったりとか、はい、いろんなところで目にしたんで、うわ、すごいなって思ってましたね。もうアニメという枠を超えて
ね、うん、なんというか本当に至るところでずっとこの1年推しの子があったような感覚ですが、まあ、まず振り返りますと第1期愛の物語として始まって、転生して愛ちゃんの子供として生まれたのがアクアとルビー、はい、でそこからアクアとルビーが高校生になって有馬かなと、ね、再会するという、はい、ハンさんは有馬かなちゃんいかがでしょう、うん、すごくやっぱり反響が大きくて、なんかこう小さなお子様から大きなお友達まで、はい、本当にいろんな方々に愛してもらっているなっていうのをすごく実感した推しの子旋風でしたね。そうですね、はい、特に有馬かなちゃんも非常にキャッチーなキャラクターだと思いますので、はい、ね、そうですね、なんかピーマン体操を踊ってる子供たちの動画たくさん見かけたりとか、友達のお子さんが踊ってくれたりとかも嬉しかったですし、はい、うん、なんかいろいろと話題になってるし、まあ、それも愛されてるからなのかなっていうのをひしひしと、あのなんかかな自身があまり自分に自信がなかったり、はい、自分の存在をこうやっぱりうんと思ってる部分をなんか皆さんになんか受け入れてもらってる感覚がすごくあって、それが彼女と重なってすごく自分の力にもなりましたね、はい、そうですね、うん、すごく、うん、画面のこうもう飛び越えてと言いますか、はいはい、その感覚はありますよね、はいはい、そしてね、まあ、カナの誘いでアクアも役者としての道を進む中で、ね、そこで黒川カネと出会いますね、はい、そうですね、はい、なんか本編第一期の時、はい、アカネちゃんそこまでたくさんの話数に登場していたわけでは実はなかったんです。後半からそうなんですよ、ね、後半からだったので、はい、でもやっぱりすごい、バズの回で文字通り、はい、そうなんです、はい、ネットで話題を読んで、うん、だから私的にはこうすごく短い時間だったけどすごい濃い本編だったなっていう風に感じますね、はい、やっぱりもうどこに行ってもあかねちゃんだって言ってもらえるくらい、はい、すごいなんか皆様に多くの方に愛されているんだなって実感する日々です。うん、はい、特にね本当物語が大きく動いていくのを感じたと思いますけれども、うんうん、そのような中で、ま、一方また有馬かなの方としてはねアイドルとして覚醒したシーンもありました、はいはい、うん、もうアクアにそそのかされて え, え, えそうでしたっけ、あ間違ってたかな、いやね、だって、はい、有馬ならやれるよっつって、うん、そんなこと言われたらなっちゃう、やっちゃうよいやあれは本心ですから嘘はついてないんですからね、あれはまあ、確かにまあ確かに ね朝からイチャイチャして朝からイチャイチャして朝早くからあなたたち役がね、役上ね、いやでも、うん、本当にそのアクアとカナちゃんも応援したいなって思う一方でやっぱりアカネちゃん出てきてねまた空気が変わるんですよね、うん、そうですね、アカネちゃんからしたらもうアクアくん命の恩人ですからね、うん、なんかそういうところでも、うん、ね、あのビジネスカップルではありますが、そうそう、うんうん、力強いな、そうそう、カップルであることにはね変わらないけど、うん、ね、そうなんですよここがちょっとバチるっていう、バチる、バチるね、バチ、役はバチるよね役は、僕席外した方がいいですいや、そんなことない、そんなことないよ、いてほしい今日この3名なんですよね、本当にね、そうですね、ね、2期は特にこの3名ですね、そうですね、うんうん、そうですね、竹尾、うんうん、さんはね、でも本当、はい、まあ、1期のこうね、最後の方、まあ、ピエヨンとしてと言いますか、あ、はい、そう、ちょっとこういろんなやり取りがあって、うんうんうん、ね、振り返るとどうでしょう、うん、振り返るとまあそのあたりはちょっと本当に村田さんを恨んだ部分はあったんですけどもいやでもなんかああいうその、まあ、ピエヨンに扮してね、うん、カナとのやり取りだったりとか、はい、まあなんだかんだやっぱアクアってこう優しいなっていう、うん、優しい、うん、面が見えたんじゃないかなと思いますね、あのあたりは本当に誰に対しても1対1でちゃんと接してるんですよね、うん、うん、
それがまたね、波乱をこう、まあそうですね、手段が良くないのかもしれない。あ、手段、あ、確かに。でもなんか火力高めじゃない、全部なんかそうですね、そう、うん、しかもその人人に合った、うん、そのなんだろうな、攻略法で、うんうん、そうですね、ね、うん、行くから、はい、完全攻略でされちゃうもんされちゃうもん、誰に対してもね。でもそんなアクアをやっぱり役者の世界にこう呼び起こしたのはカナではあったから、うん、なんかお互い巻き込んでるなっていう感じはありますね、うん、そうですね、うん、本当に推しの子ってこう一人一人がいろんな作用でね、うん、絡み合っていくところはあって、そうですね、はい、それがねまた第2期でこの3名の、うん、まあ、三角関係なのか三つどもえなのか、アクア、カナ、アカネが第2期どうなっていくのか、うん、ここでこちらをご覧いただきたいと思います。カナちゃん、あんな身勝手な私を見ろって演技ができる子じゃなかったのに。強い方が刀の相棒になる、それでどうだ。その程度か、まるで相手にならんな。新宿最強の刻み様を相手にしてただで済むと思うなよ。放っておけば新宿はいずれ我らの生涯となろう。お前たちがどれだけ恥をかこうが知ったことではない。だが鞘姫の顔にだけは泥を塗るなよ。ずっと無法地帯だった新宿が一人の男によって統一されたようです。茜、有馬に勝ちたいんだろう。このままじゃ負けるぞ、大差でな。さあ、こちら原作ご存知の方はね、東京ブレイド、はい、2.5 次元舞台化という流れのちょっといろんな映像出てまいりましたが、はい、まず一つずつ触れていきましょう。テレビアニメ推しの子第2期、今年の7月放送決定いたしました。やったー、やったー、言えたーまだ言ってなかったんですもんね。言ってなかったね、ここでようやく、ね、うん、そう、そして新しいビジュアル公開されまして、ティザービジュアル第2弾ご覧ください、どうぞ。わあ、稽古場だね。ですね、うん、もうあのいきなり違う作品始まったのかなっていう先ほどのね、なんか言いますか、うんうん、はい、まるで舞台のね、むしろ舞台かみたいな、そう舞台か、ね、舞台始まりますよみたいな、うん、そう本当に作品内の作品の話という、ね、うん、になりまして、うん、さあこちらね、ティザービジュアルにさまざまなキャラクター映ってますが、まず第1期でも大活躍、ね、今日は誠、今日は甘口でね、有馬かなと共演したモデル兼役者の前田誠二さん演じる成島メルト君、彼が舞台東京ブレイドで刻みを演じます、うん、はい、楽しみだな、ね、お好きなんですよねはい、メルト推し、もうメルト君のこれからの活躍が楽しみで楽しみで、はい、本当にお好きなんですね。でもこのね、メルト君が持ってる台本からも分かる、はい、ね、魅力ですよね、うん、もう早く見たい、ね、はい、早く見たい、絶望めっちゃ絶望しとる、はい、さあそして、まあ、当然舞台化というね、この流れでさまざまな役者が出てくる流れで、ここから第2期より登場する新キャラクターご紹介いたしましょう。さあ皆さんよろしいでしょうか、キャスト初解禁となります、うん、まず劇団ララライの看板役者、舞台東京ブレイドで主人公ブレイドを演じる姫川大樹、キャストは内山聖輝さんです。わー、うち、はい、そして 2.5 次元舞台を中心に活躍する人気役者、東京ブレイドでは門面を演じる鴨志田咲也、キャストは小林裕介さんです。裕介、うん、はい、といったこの新しく解禁されたね、お二方ということは、もうアフレコはじゃあ皆さん始まっていらっしゃるんですか。はい、はい、おぼちぼち、はい、ぼちぼちぼち、はい、ね、やってます。だから不思議ですよね、作品内でまたさらにこう役者として演じるっていうね、うん、そうですね、はい、なんか一期の時はドラマでしたけど、今回は舞台というところで、また見せ方が変わってくるのかなと思いますね、うんうん、だからその役者のぶつかり合いがどう描かれるのか。さあここで新しく解禁されたキャストの中から代表して安藤萌さん、ね、はい、はい、ありましたよね皆さん。ですので
この方にご登壇いただきましょう。姫川大輝役、内山聖輝さんです。おはようございます。姫川大輝の声をやらせていただきます、内山聖輝です。お邪魔します。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。お願いします。初解禁ですので、はい、おかけいただいて、はい、お座りいただいて、ちょっとお願いします、はい、お伺いいたしましょう。ね、サプライズ登壇となりましたが、内山さん、はいはい、まずですね、まあ、推しの子今回第2期から登場する姫川大輝くんは、はい、どういったキャラクターになりますか？演技が上手いキャラクターです。そうですね、演技が上手いって劇中で原作を読みになった方はお分かりになると思うんですけど、ずっとみんなから言われていて、はい、それをやらされる心境よ。看板役者、看板役者、あいつには誰もかなわないみたいな言い方されていて、ぴったりです。それをぴったり、本当にやめてください。どんどん埋められていく。お客さんたち拍手してるから、ほとぼりを埋めないでください。そういうなんかこう途中から、はい、まあ、2期から参加ということで、はい、そういうこうプレッシャーのかかるキャラクターでもありますし、まあまあ頑張ってます。いやでも本当に彼の存在によってね、一気にまた皆さんが奮い立たせられるというか、はい、ね、もう悪はカナ、アカネ、ね、2.5 次元舞台で、ね、揉まれていくといいますか、はい、どうでしょう、アフレコを皆さんしてみてこう感覚といいますか、うん、演技がうまい姫川大輝くん、うん、でもなんかやめてやめてやめて、姫川さんへの所感ですか？でもでも私多分有馬かな、結構姫川と掛け合い多い方かなとこの中では今、はい、思ってるんですけど、うん、なんかガラリと変わった空気感をすごい感じました、マイク前で、うん、もうなんかなんだろう、そのやっぱ姫川さんお芝居がお上手なので、うん、姫川さんはね、あれちょ、それをやっている、もう内山さんの、はい、そのまた劇中での役がね、はい、またブレードが、はい、そうですね、そうなんかギャップがすごくて、空気が一気にこう切り替わって、私もなんかバッて、バッてこう風受けた気持ちになりましたね。うんうん、それは楽しみですね、うん、そうですね、うん、お二人どうですか、うん、なんかでもアフレコ現場はやっぱり結構その緊迫感が あるというか、はい、そうですね、だから前のシーズンの時は結構もうちょっと人数減らしてみたいなアフレコだったんですか？そうなんですよ、そうでした、一期の時はもっと結構分散でやってた、コロナ禍のねやり方でやってたけど、今回は割とみんな一気に、ね、みっちり入って勢ぞろいでやってるから、うん、もう席順から、はい、ちょっとこだわりを持って、ほう、ここでアクア君を挟み、ここに大体ハケオ君がいて、はい、絶対挟むぞって気持ちで私は、あ、本当？はい、やっぱ役柄的にも、あ、でもそうかも、絶対挟むぞって思ってた、ね、確かに岩見さんから、はい、ここいいですかって言われて、ちょっとこちらに、うん、あのかなちゃんがって言って、でなんかご丁寧に、でも多分うちはか あれ意識はしてなかったと思うんだけど、はい、そこのなんか滝尾くんのところが1個空いて隣にうちだったの、はい、でここが空いてたの、はい、もう用意された席だったから、もうそこにこうやってスンって、でもすごいいい席順だなって思います、うん、そうなんですよ、掛け合うから、うん、そのちょうどマイクがすごくちょうどよく、はい、みんなが入れる位置がこう定位置になっていったので、なんかそういうところからちょっと役を意識して2期からは、うん、すごいさすがなんか劇団ラララを超感じました今、なんか場から作っていくみたいな、そ う、うん、そうして空気作っていくんですね、うん、はい、でますます楽しみになります。その東京ブレイドという 2.5 次元舞台が実はそのキャラクターたちがね、はい、その舞台の中で着る衣装をまとったビジュアル今回ございまして、うん、早速見てまいりましょう。まずはこちらです。おお、はい、もう一気にまた違う作品始まった感じになりますが、ね、まあ、新宿クラスターとい こうグループみたいなものがございまして、はい、その中からね、大輝くんとかなちゃん、メルト君といった、はい、こちらの3名になります。やっぱ一番ギャップありますよね、姫川さんが。そうですね、うん、しかもこの東京ブレイド、うん、結構作り込みがこうアニメチームでまたされていて、そうなんだよね、すんごい複雑な資料もいただいていて、そんなに、うん、こんなに作り、原作読んでるとまだ全貌はわからない部分もあると思うんですけど、すごい作り込まれてますね。じゃあ、うん、かなり
もう原作からも掘り下げというかね、うん、確かにセリフもなんか原作よりも劇中のセリフ、はい、役としてのセリフが多く書かれてる気がしますね。そうだね、うんうんうん、事前にね、いただいてよくわかる東京ブレイドっていう、そうそうそう、あれ、ね、可愛らしい資料だから、ね、すごいしっかりしたものをいただいて、ね、めっちゃ練り込まれてるよね。武器一つ取ってもめっちゃ作り込まれてます、うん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 、東京ブレイドそのものもなんか楽しみになりますね。ねえ、全然アニメ化できそうでしたもん ね、うん、ね、設定資料もこれだけでね、アニメ化できそうだし、なんなら舞台やってほしいねえ、うん、ねえ、グッズ展開もできていきそうです ね、 ね、うんうん、そしてまあ新宿クラスターには対抗してといいますか、こちら渋谷クラスター、うん、はい、こちらはね、おー、かっこいい、はい、うん、まあ、はい、アクア、そしてアカネ、そして鴨志田咲也くんが、はい、はい、わーすごい、うん、こっちはちょっとダークな雰囲気ですね。うん、あかねさんですか、真ん中、はい、本当になんかカラーで見たのは初めてかもね。そうですけど、このタイミングで、うんうんうん、なんかこんな色合いなんだっていう、うん、ちょっとみんなな瞳の色もちょっと変わってったりしましたよね。そうですね、多分ね、うん、舞台で入れるカラコンしてるのかな、うんうん、すごいこだわりをひしひしと感じてしまいますね、うんうん、お衣装とそのカラーコンタクトをしてる人もね、いたりと、うんうんうん、なのでこの推しの子そのものはもちろん、東京ブレイドがどのようにね描かれて展開されていくのかというのもぜひ皆様楽しみにお待ちいただけましたら幸いです。お願いします。お願いいたします。以上、ここまで第2期に関する新情報でした。テレビアニメの追加情報はアニメ放送1周年の4月12日公開となりますので、楽しみにお待ちください。さあ、では今回、ね、新キャストに登壇していただいて揃っていただいた流れで、ここでもしテレビアニメ推しの子第2期に何かキャッチコピーをつけるとしたらどんなコピーをつけますかというのを事前に皆さんに実は今回お考えいただきました。はい、はいはい、それをもとにねってお話ししていただきたいのですが、まずはでは早速大塚さん、第2期のキャッチコピーいただいてもよろしいでしょうか。はい、ええ、はい、あ、ではうん、あ、はい、はい、じゃあ大塚さんの大丈夫だけ、うん、はい、大丈夫です、大丈夫ですか、はい、はい、では第2期のキャッチコピーは、はい、ででん、戦い、可愛い字だ、丸みを帯びた、どっちが上下かなって今分かる、分かるだろ自分で、そうそう、なんか雑に書いちゃう、なんかニコニコみたいになっちゃう、そうです、戦い、なんか変だなと思ってそう、まあいろいろ本当に何だろう、まあ東京ブレイド自体もね、まあ、戦いですし、はい、あのその中で劇中で皆さん劇しますけども、それぞれの戦いがあるんですよ、うん、ありますし、はい、まあ、まずメディアミックスっていうこと自体、はい、こちらの戦いもあったりしますし、うんうんうん、ちょっとあんま言わない方がいいのかってもう、ね、なんかね、ちょっとどこまで言おうかなって感じですけども、はい、こうなんか本当にそうですね、それぞれ結構なんかいろんな自分だったり誰かに対してだったり向き合って戦っている、そんな第2期になってるんじゃないかなと思います、うん、はい、そうですね、まあ、アクア自身もね、また、そうですね、アクア自身のことでもありますね、うん、元々のね、目標といいますか、目的が、はい、ね、ありますから、はい、はい、戦い、すごい可愛らしい、はい、あのひらがなでいただきましたが、はい、さあ、では続いてハンさん、お願いいたします、はい、私もちょっと、はい、こう重なる部分があるんですが、ででん、対面と対決、おお、本当にこうなんか東京ブレードの舞台化にあたっていろんな、なんて言うんでしょう、ハプニングにも対面しますし、はい、あとは対決、もちろんそのブレードの中での劇中劇でもバトルアクションっていうのはあるんですけど、はい、まあ、例えばカナとアカネの対決であったりとか、はい、まあ、ここでのそれぞれの自分自身との対決だったりとかもありますし、はい、うん、あと対面っていうといろんな真実と向き合うことになるんじゃないかなっていうふうに思ってるので、そういう意味でもちょっと対面の面は入れてみました。すごいすごい、ボケずにこんなに粋なキャッチコピーをボケずにね、ボケることもできたのにね間違ったか、うん、ボケればよかったかな、いやいや、間違いないというか本当にねその通りですね、うん、そうなんですよね、はい、まあ、今回、まあ、舞台 2.5 次元のお話ももちろんなんですけど、はい、その先々でもいろいろあるんじゃないかなと私は踏んでいるので、はい、まあ、真実との対面っていう意味ではここを挙げてみました。ありがとうございます、はい、
さあではそこからじゃあ、はい、岩見さんはどうなりますか。うわ、なんか私もそういうことが言いたかったそういうことが言いたかったんですけれど、はい、ちょっと出てこなくってライバル、あライバル、はい、あのさっきハンさんもおっしゃったんですけど、はい、もちろんあかねちゃん、かなちゃんのライバルもそうですし、はい、また違うお二方の関係性もすごく私は好きだなと思って言えないんですけれども、そうなんですよ、なんか関係値、はい、それぞれの関係値、相手との自分との向き合い方、つまり対決と対面です。そうですね、乗っかってきた、はい、乗っかってきたってことが言いたかったです、はい、そういうことはね言いたかった、はい、すごくここまでお三方こう内なるテーマとしてはやっぱりすごく近いですよね。あ、まあそうかも、戦いも対面もライバルも、はい、そこで内山さんはきっと何を繰り出してくるのか。いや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 、ここから新キャスト内山さん、はい、はい、じゃあキャッチコピーいただいてよろしいでしょうか。いいでしょういいでしょう、ね、こちら、はい、ででん、うーん、次元まあ、今回 2.5 次元舞台が一つ大きな重要なテーマなんですけど、2次元のアニメをちょっと3次元の方にこうちょっと持ってきたのが 2.5 次元舞台だと思うんですけど、今度それを2次元でアニメにするっていうのは確かに何次元なんだみたいな、そうですね、頭こんがらがってくるようなことを今回アニメでやられようとしていて、で演じる側としても、まあ、推しの子はこれまでも劇中劇というか、はい、そのアニメの中でもう一つフィクションがっていうのもテーマだったと思うんですけど、やっぱりその役者さんのキャラクターを声で演じるということで、はい、そもそも一つキャラクター演じてるのに一個また舞台に出てっていうのが、で演じるっていうのもどうしようかなってやっぱみんな悩むところですし、うん、じゃあ稽古の時どれくらいテンション感でやろうかっていうのが、なんかその辺の調整具合とかも収録で試行錯誤してるところなので、まあ、アニメでこれ何次元感が出てくるのか、僕自身もあの舞台がどうやって表現されるのかとかも含めて、はい、確かにね、すごい面白い映像になりそうなので注目していただきたいです。はい、すごい天才役者ならではの視点と言いますか、はい、はい、僕じゃなくてですよ、肯定した、はい、みたいな、梅川さんが天才です。いや本当におっしゃる通りですね、はい、ね、ですのでそのねお芝居の展開ももちろんですし、あと戦いもそうですし、はい、ぜひもう全部合わせて、ね、全部楽しんでください。ありがとうございます、ね、こういったいろんな次元でいろんな視点で楽しんでいただけたらと思います、ね、キャッチコピー4名分いただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。サプライズ登壇でこんなにねまといた、はい、ありがとうございます、内山さん。いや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 、助かります、助かります。あざす。さあではここでですね、推しの子からのお知らせまとめてご紹介させてください、はい、まずこちら、昨年大好評だったテレビアニメ推しの子と演座版対応ゲームアイドルマスターシャーニーカラーズの第2弾コラボ決定いたしました。なんと、推しの子はアイドルものでございますのでね、シネマスとはこちら、プレイヤーが翼プロダクションのプロデューサーとなって個性豊かなアイドルをプロデュース育成する中で、アイドルとの信頼関係を深めるスマートフォン PC 向けのアイドル育成ライブ対戦ゲームです、うん、コラボの詳細はシネマス公式 X など開催が近づき次第後日発表予定ですので続報をお待ちください。はい、続いてこちらイベント情報です。テレビアニメ推しの子第1期の全体像に迫る企画展、推しの子展、推しの舞台裏が現在全国巡回中です。東京の開催は4月18日よりスタート。キャストや制作スタッフの選ぶ推しシーンの展示、そしてキャストさんがなんと着用した B 小町の衣装の展示など、はい、はい、イベントがございましたからね、されております。はい、うん、皆さんが着用したものがそこに、はい、なんと展示されておりまして、見どころ盛りだくさんとなっております、はい、うん、会場やチケットの詳細情報は公式ホームページまで推しの舞台裏で検索してください。そして推しの子公式チャンネルではメムチョやピエヨンが定期的に動画をアップ中です。
そしてオフィシャル Vlog こちらも公開中でして、アニメの2期に向けて他にもねたくさん企画しておりますので、皆様推しの子チャンネルの登録そして応援引き続きよろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。続いて角川ブースにて大型展示実施中です。東京ブレイドの舞台の再現と新生 B 小町のスペシャルライブが展示されております。さらにですね、アニメジャパン書き下ろしのグッズも販売中でして、アクア、カナ、アカネがスタジオの案内人の衣装を身にまとった書き下ろしグッズもございます。はい、ね、ハンさんすげー昨日行かれてましたね。あ、行ってました、うん、すごい贅沢な、はい、きらびやかなステージと、うん、あとこの東京ブレイドの展示もあったので、うん、ぜひ皆さん行ってみてください。はい、ね、はい、ぜひ一足早く東京ブレイドを感じ取っていただけたらと思います。はい、東6ホール角川ブース、ね、ぜひお立ち寄りください。こう宙に浮かぶ、ちょっと見上げると実はピエヨンが、はい、いました ね、 ね、バルーンが ね、 ね、うん、後ろ姿撮りました昨日。あ、後ろ姿ピエヨンってわかる？顔は撮れなかった、はい、黄色い丸い球体を僕の撮ってました。もうピエヨンが待って、ね、くれているので、ぜひ皆様、ね、お立ち寄りください。そして赤坂赤先生、横槍綿吾先生の豪華タッグが描く推しの子を現在週刊ヤングジャンプで連載とともに少年ジャンププラスにても掲載中です。コミックス最新14巻は4月18日発売。一体表紙はどなたになるんでしょうね。ぜひこちら楽しみにお待ちください。はい、といった流れで怒涛のお知らせでしたが、あっという間にテレビアニメ推しの子第2期最新情報発表会、お別れのお時間となってまいりました。では皆様ちょっとお立ちいただいて、はい、最後ご挨拶と言いますか、はい、メッセージいただきたいと思います。さあまずは、まあ、今回ね、まあ、初解禁情報でサプライズ登壇となりました内山さん、一個お願いいたします。はい、今日は朝早くから来ていただいて本当にありがとうございました。2期からの新キャストを代表してここに立たせていただいているわけですけれども、他にも新キャラクター新キャストめちゃくちゃ強力な方々が揃われていて、すごい熱いアフレコが繰り広げられていて、演技の上手い人たちが揃っていて頑張っていますので、ぜひご期待ください。今日はありがとうございました。プレッシャーかけ返された。そうですね、本当に演技の上手い皆さんが揃っている推しの子。さあ岩見さん、いかがでしたでしょうか。はい、今日は朝早くからお越しくださり見てくださり本当にありがとうございました。いや本当に、あかねちゃんの、なんでしょう、あかねちゃんが得意とする、演技が題材のお話に入ってくるっていうところもあって、で私とあかねちゃんの共通点が役者であるっていうことなので、私もすごく気合を入れながらあかねちゃんに負けないように、必死に毎回アフレコに向き合っております。本当に、すごく気合の入った資料をいただいたりとか、我々みんな一丸となって本当にいい、推しの子というアニメーションをお客様に届けようっていう、気合がひしひしとこう私たちにも伝わってくるくらい、すごくこう大きなものを感じながら、作っておりますので、ぜひとも7月を、楽しみに元気でいてください皆様。今日は本当にありがとうございました。ありがとうございます。さあ続いてハンさん、いかがでしたでしょうか。はい、本日は会場そして配信と朝早くからご覧いただきまして誠にありがとうございます。 2.5 次元舞台始まりますよ、東京ブレード。どんな展開が待ち受けているんでしょうか。個人的には本当に舞台化してほしいです、絶望。はい、本当に東京ブレード、まあ、さっきありましたけどよくわかる東京ブレードという資料からもスタッフさんの気合を本当に感じますし、あとはなんて言うんでしょう、根底札の状態の資料をちょっとだけ見させてもらったんですけど、舞台がアニメだからこそできる多分感じで皆さんにお届けできるのかなと思ってます。舞台とアニメのハイブリッドになるのかななんて個人的には思ってますし、本当に一人一人の、登場人物がいろんな真実やトラブルだったり関係性と向き合っていきますので、引き続き
推しの子楽しんでいただけたらと思います。本当に強力なキャストさんたくさん出てくる。早く言いたい言いたい、みんなに届けたいです。なので引き続き今日はあとブースの方もすごい本当に豪華なものになっているので楽しんでっていただければなと思います。引き続き応援の推しの子の全体の応援の方よろしくお願いします。本日はありがとうございました。暖かくして気をつけて帰ってね。ありがとうございます。では最後に大塚さんお願いいたします。はい、本日はこちらに朝早くから配信と会場でお集まりいただきましてありがとうございます。第一期がやっぱり本当にすごく話題になって皆さん楽しんでいただけて、で第二期、どういう風にやっていくかきっと皆さんの期待もあるでしょうし、こう制作側としてもプレッシャーだったりとかいろんなものと戦ってやっていると思うんですけども、まあやっぱりアフレコの推しの子のアフレコが始まって思うのはやっぱりこうみんな推しの子が大好きでこの作品を作り上げているので、きっと皆さんの期待は超える、優に超える作品が作り上げられるんじゃないかと信じて、第一期の頃よりももっと賑やかにアフレコ、皆さんでいいものを作り上げようと頑張って作っております。で、あと後ろで小林雄介さんがいていたいた。そうですね、この後ね多分出られる準備していた、はい、らしたんですけど、なんで出ないんですかって、うん、ねえなんかジャージ着てたよ。そう、多分作品のね関連のジャージを着てそうそうそうジャージ着てた。これで出ていいならいいけどっつって、うん、それはちょっとっていう感じでだったんですけどまあそんな感じで本当に演技の上手い方々がお集まりいただきまして、おうおう、はい、まあちょっとねアクアを置いときますけれども本当にこうなんでしょうね、第1期とはまた違った雰囲気とかも感じられると思いますし、まあ、第1期からの引き続きのこう面白さみたいなのもあると思うんで、もう原作好きな方、アニメから追いかけている方、皆さんそれぞれ楽しみにしていただけたら嬉しいなと思います。頑張って、いいもの、本当に最高のものを皆さんにお届けできるよう頑張ってまいりますので、どうぞ応援引き続きよろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。ありがとうございました。ということで皆様、テレビアニメ推しの子第2期今年の7月放送開始となります。引き続き応援よろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。